時間になりましたので始めますけど、昨日に引き続いて、お話をいたしますが、今日は座談会という形でございますので、質問を受けたり、まあ、いろいろ自由に発言をする中でお話を進めていきたいと思いますので、まあ、どなたからでも結構です。ネットで今ご覧の方からでも結構ですので、どうか挙手をしていただいて、質問もしくは意見をお聞きしたいと思います。よろしくお願いいたします。昨日ちょっと5分章の話を前もって、加えてほしいっていうのをちょっと私質問いたしまして、1回でちょっとお話が終わった後で、まあ、二次会みたいなところでお話をいたしましたが、で中村さん、昨日のあれですかね、5分章の5丁目の話はあれでよろしいですか。はい。はい、まあ、あれ、なかなか昨日の話、つながりですから、昨日聞いてない人は分かりづらかったと思うんですけど、まあ、なかなか問題のある箇所の問題というとおかしいけど、誤解されやすいな表現を使っている5分章でしたので、そのお話を申し上げたんですけど。じゃあ私から。はい、どうぞ。三和点について質問させていただきます。診断表には、19番、20番、18番と、まあ、その、ここから入るってことではなくて、18行に入った正解から振り返ってみると、19、20、18と、皆様の働きで、18行に入らせていただいて、まあ、19番、20番を、方便の番として喜んでおられますが、その、19、20、18って、それはセットとして、皆様が、立ててくださった番なのか、まあ、けれども、その、例えば、その19番の、小動物の修行してないような私たちには、まあ、はっきり言って19番ってあまり関係ない番組に思いますけれども、ただその、それぞれの番に十法治療っていう言葉がついてありまして、まあ、そういう点で、その診断会では十法治療ってあるのだから、すべての人がそこを通るんだっていうふうな言い方をするので、私たちはやっぱり十法治療って、皆様が誓っておられるので、そこを通らなければいけないんだなっていうふうに思って聞いていたので、その診断会のそこを通っていくんだっていう説を、まあ、信じたというか、うなずいてきたんですけども、その辺の三眼の立てた皆様の心といいますか、その別々の眼、まあ、別々の眼なのか、あるいはその方便から真実に引き入れるっていう言い方を聞くと、まあ、別々 でもないのかなっていう感じもするんですけど、その三眼の関係性というか、についてお聞きしたいなと思いました。よろしくお願いいたします。はい。ネットの方、今聞こえました。大丈夫ですね。ですね、まあ、私の師匠の一人の深川理由という和尚さんもね、こういう表現をされましたね。19眼と20眼は、阿弥陀如来の不本意の眼。不本意。なぜかというと、利益をね、一応許すんですよ。だけど、阿弥陀様の救いっていうのは本来は利益を許さないでしょ。許さないというか、利益を否定します、ね。だけど、その、否定したんでは、向こう行っちゃうわけで。自力心の人はね。だから、自力心を一応これを許すと。許すって言い方はちょっと問題があるかもしれない。認める。そして、その自力心のものを、他力に、転入させる。そういう癌なんです。だから、自力心のまんまを、なんていう、認めていくんではなくて、自力心で往生浄土しようという人間の立場をいよいよ一応認めて、そして最終的にはどうするかというと、自力心を取り去るという癌なんです。だから、19癌をやったら、これもね、私が次第して進んでいくのは間違いなんじゃないんですかって言って、三眼転入のところで申し上げたら、診断会では次第していくとは説いておりませんという意見がありましてね。それはどういうことかというと、善を行っていくと善ができないと気がついたところで念仏に入るんだと。だから、十九眼をやっていくと、これ十九眼でとても間に合わないっていうふうに、
まあ、ある意味従軍は小膳も積むというあれですからね。だからそれを積み上げて積み上げるというか積んで積んで積んでいくと、それがとても積めないと分かったところで二重岩に転入する、こういう言い方をされました。だから次第していくんじゃないんですよって。そうするとね、どういうことが起きるかというと、ある意味善を積んで積んで積んで必死に積んでいくんだけど、それが最終的にとてもダメですっていうのは一種の絶望ですよ。そこを通らないと次に行かないんだっていう、こんなことが親鸞聖人の教えのどこに書いてあるんですかと私は言います。こういう道筋がね。だから階段を登っていくようにと私表現したったら、そういうふうに高森先生はおっしゃってないんですよと。だから階段を登っていくように十九段をやると次に二十段に行って、二十段をやると十八段に入るっていう、その次第に行くんじゃなくて、十九段を一生懸命やるととても善が積めないってことが分かったら、分かったところで念仏一つなんですねと転入して、で念仏を唱え続けていってもとても念仏一つというふうになりきれませんというふうになったときに、他力に入るんだ。だからそうすると2回絶望しなきゃね。で、こんな教えが親鸞聖人の教えのどこにあるんですか。それを私が申し上げる。で、それはどこにあるんだって、これ出してもらえばね。ここに親鸞聖人言ってますよ。だから絶望を通らないと救いには出会えないんだって親鸞聖人がおっしゃってる文章を上げてもらったら、あれで納得する。だから本当は十八眼一つで救われるんだけれども、十八眼は他力ですからね。だからそれをいきなり解いても自力心のものは向こう行っちゃうんですよ。だから自力心のものをいわば真実に引き入れるための阿弥陀如来の願いが十九眼と二十眼だと。だから問題は自力心なんです。で、最終的に私の救いがどこで成り立つかといったら、自力が取る、自力が払われて救われるでしょ。そうすると自力が払われるっていうのは十九眼、二十眼、十八眼と順番に全部通るっていう話がどこにもないじゃないですか。だから絶望しないと次に行かないんだよっていう論理で言ったら、やっぱり全部十九段をやったら次にダメだわ、もうとてもじゃないけど善は積めないって言った時に、あ、念仏があった、で念仏一つって言うけどとても念仏一つで生ききれない、というと念仏一つでも生きれないって分かった時に、これもまるっきりその他力に、他力を頼みとしなければ救われないっていうね、そういう道筋で解いてるでしょ。だけどそうじゃないんですよ。自力を取り去るんだったら、別に十九眼のものでも二十眼のものでも関係ないわけ。それが十八眼の救いなんです。十八眼の救いっていうのはね、自力を取り去る救い。だから全部の十法修行が十九、二十、十八と次第するって説は、ちょっとおかしいんだな。でもっていうか、十八眼が働いてるのは今でしょ。だから今十九眼をやってると次に二十が出てきて、次は十八眼に行くって話じゃないんです。今ここの救いを言ってるわけだから、救いというのは十八眼しかない。阿弥陀さんのね。だけど繰り返しになりますけど、自力のものを真実に引き入れるための方便として阿弥陀様が要するに真実の眼と方便の眼といって、方便の眼を設けてくださる。これが十九眼と二十眼なんだと。だから一応十九眼と二十眼は自力を許すように見えるんです。これはさくらんぼさんの時にも申しましたけど、与奪の論理って言うんですね。与奪の与は与える。奪は奪う。だから与えるってことは一応相手の立場をね、容認する。だけど最終的にはそれを奪う。そういう与奪の論理なんですよ。最初から自力がダメだよって言ったら、自力で往生しようという人間は、あ、私には関係ないわってどこか行っちゃうから。そうでなくて、自力人のものを真実に引き入れるための阿弥陀如来の方便眼が
だから19、20ということですね。これは18眼に転入された親鸞聖人だからこそ19眼と20眼が方便眼だと、こういう教学がそこで成立した。だから19と20が方便眼だっていう説は七高僧のどこにもありません。もっと言ったら、直接の師匠である法然上人がそういうこと言ってない。あれは利益だと言って、利益。だから、十九眼は臨終現前の眼。臨終の時に阿弥陀様が出てくるという、そういう利益ね。で、二十眼は三生下垂といって、間違いなく他力の真理に転入できる。そういう、それが二十眼。これ、利益なんですよ。ご利益として、法然上人は20眼と19眼を取ったけれども、親鸞聖人はそれはそうではなくて、要するに、他力に引き入れるための方便の眼として、19と20を見たの。これが三眼神経なんです。三眼神経というのは19、20、18で、どれが真実でどれが手か。手というのは方便ですからね。それを立てるわけ。これがまあ、一つ親鸞聖人の教義の特色で、なぜかって言ったら、まるっきり 100% 他力の救いだってことを親鸞聖人は言ってるんです。そこに微塵も自力の心は入らないわけ。だから、高森さんの言い方は私たちの頭に合うんです。合うということはね、これは転入させる話じゃないんだ。だから、人が増えるんです。だから本願寺の話はさっぱりわからん。ね、雲をつかむような話だってね。それがいいんですって。何かつかめるような話は危ないんだよ、これ。逆に。これで間違いないと。間違いないとつかんだらね、これ自力ですから。宗教っていうのはね、自分の信じてる宗教が間違いないと信じたらね、人を叩く武器になるんです。どこの教団とは言わんけど。だから自分の宗教以外のものは全部攻撃。それの攻撃の対象になる。で、完全にだからそうなってるじゃないですか。実情を聞いたらね、まるっきり本願寺が敵だみたいな言って、で、それを要するに潰すんだみたいな言い方で、これがだからまさに自力心の宗教の特徴じゃないですか。自分の他に敵がいる。そういう宗教。これが多いじゃないですか。まあ、ある意味、こうあれはあんまり発言すると、裁判だなるから、あまり言えませんけど、カルト宗教の特色っていうのはこれ一つこれです。自分の宗教の外に敵がいるわけ。十八眼の宗教には敵がいません。だから自力心から出るんですよ。ということは、だから、親鸞会では十九眼から始めなければいけないって言ってましたけれども、その十九眼というのは、まあ、親鸞書に見えば、その小道門の修行で救われようと思っているその人に合わせたお話の番であって、私たちがその十九眼から始めなくてはいけないということは全くなくて、その自分の修行で救われようとも思っていない、常念仏でも救われようと思っていない人であれば、十九眼、まあ、仏眼、皆様の心、まあ、十八眼の心を聴聞するっていうことが大切ってことで、まあ、それだけってことで。だからね、小道門の人を対象じゃないんです。じゃないんです。自力心の人を対象。自力心。ね、だから、小道門というのは、昨日も言いましたけど、これ、親鸞聖人は小道門をどう位置づけしてるかって言ったら、これ、幻想栄光の菩薩の成仏道なんですよ。あくまでも。だから、救いの対象は小道門の人じゃなくて、自力心の人。自力の小道門の行者に対して、諸禅万行を説いてるわけね。だから、対象は小道門の、要するに修行してる人に対して、往生を説いてるんじゃなくて、自力心の人に自力を捨てなさいと説いてるんです。分かりました。はい、小道門は親鸞聖人の中では、その捨てなさいっていう対象ではないですね。はい、だからね、これ親鸞聖人独特ですね。
だから仏教には聖道門といって自分で修行する仏教があって、で浄土門といって阿弥陀如来の他力で成仏する仏教があって、2つあるんだという考え方は一応認めるんだよ。だって確かにお釈迦様はここで修行して悟り開いたでしょ。だけどそれは幻想円光の菩薩の我々を修行再度する一つ の, 要するにご苦労なんですよ。お釈迦様はこの頃このように生まれて出家して、で あ, れあそこにあるじゃないですか、ラホールにガリガリのね、痩せ細った、あそこまでご苦労してくださって、で私たちにご本願を伝えるためにお浄土から来てくださったと通るんですよ。だからあれが聖道門です。だから聖道門イコール自力っていう意味じゃない。だから自力心で聖道門を行ずる行者を聖道自力の行者って言うんです。でだけど我々のね、頭は基本的に自力心なんです。心在福なんです。だから昨日も言ったけど、良い行いの結果は幸せが苦しい、悪い行いの結果はね、悪い報いが来るんだって。これは我々の生の中の常識だよ。これ。それをある意味、心在福心といって、自力心と言うんですよね。で、その自力心でもって、この阿弥陀様の、お念仏を吹くと、唱えさえすれば助かるんですね、と受け取るから、阿弥陀教のお説教は、それは世間の考え方で。信頼不動。で、あそこに一切世間、内心の方って出てくるでしょ。そしたら一切世間って何を指すかって言ったら、要するに信頼不動ですよ。良い行いをしたら幸せが来る。悪い行いをしたら不幸が来る。だから、お浄土に参るという良い行いの結果は、私がそれなりのことをしなければいけないんだっていうのは、これを信頼不信って書いてある。わかりますかね。だから、我々の心はもうそもそも自力しない。もっと言ったら、我々の人生がね、変わっちゃうんですよ。まあ、いきなり結論みたいなこと言ってしまいますけど、だからその、他力の信心をいただくまでの生活っていうのは、心在福だから。だから私が一生懸命努力すれば、必ず幸せが来るんだって言って生きてるわけだね。で、みんなそうやって生きてるじゃない。特に私らのね、私らみたいな段階はね、段階は戦後ね、日本が戦争に負けて、もう全然お金もないわ。ね、今、ドルがどうだかって言ってるけど、私らのね、小学校の頃は1ドル360円ですからね。でもね、それを頑張って頑張って頑張って、ついこの間まで頑張って、1ドル100円までしたい。たらまたどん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 。ね。で、また頑張れ頑張れでしょ。で、これずっとそういうふうに私たちをやってる。だから、他力の信心の世界ってもそうじゃない。阿弥陀様が頑張ってくださったから、今私がこれに出会えたんだというところからスタートしてる。そうすると人生がどう変わるかというと、自分が努力したら幸せになるんじゃなくて、周りの人の努力によって今私はここに生かされて生きている、幸せを生きているんだという受け止めが変わってくるんですよ。そうすると、人生のね、生きる、なんていうかね、生きるということが、要するに、幸せを手に入れるために生きるんじゃなくて、幸せを与えてくださったご恩に報いるという生き方に展開するから。これをご恩行者。で、今、日本人に欠けてるのはこれですよ。ね。いじめとか起きるのは、いまだに頑張れ頑張れって言って、あれはね、一種のね、これ戦後の日本のね、一つの政策ですな。ふるいにかけて、だから当然落ちこぼれだっていいっていう頭よ。全部に教育をほどほどなんて思ってない。ごく一部のエリートが力を手に入れて、そのエリートたちによって国を運営していけばうまくいくんだっていう、なんかどうも頭がここら辺にそれがあるんだ。だから教育、教育って言いながら、ふるいにかけてるから当然落ちこぼれも出るし、だから一時はその不良が流行ったでしょうか。ね、学校の窓ガラスだったり、あれそこから出てるわけ。俺たちは何だと思ってる。じゃあ知らねえ、俺たちは学校なんか行かねえよと。こういうの作っちゃったじゃん。これが要するに努力すれば幸せになれるという自力心の結果。
浄土真宗というのは阿弥陀様の、みんな県内からですけど、阿弥陀様の努力で救われるんです。これを他力本願。だから今この私に届いている南無阿弥陀仏の背景には、五光朝斎要光という、ね、とてつもない阿弥陀如来の努力がそこにあるんだよ。それに今私たちが出会わせていただいているんだよって言ったら、幸せを手に入れるためにはね、努力しなさいじゃなくて、努力のおかげで今幸せをいただいていることを喜ばせていただきましょうって言ったら、今が幸せの話になるでしょう。今が幸せの人が実はいるんですから、その会員は。ね、だから命がけに弔問して、だから宮田さんが教えてくれましたよ。まずは弔問だ。だからその診断会その弔問というのはね、高森先生の言うことを聞くのが弔問だって限定されてる。それがなければ信じていただけません。で、この時お勤めをしなさい。これはいいんです。これ大切。おわさに勤める。特に今、日本のお寺はね、どうなんでしょうね、あれ。日本の浄土真宗に限らず、毎朝おわさびを務めている日本のお寺って何回ぐらいある？え？こういうことなんですよ。少なくとも浄土真宗以外のお寺でも、何でもね、禅宗でも何でも、毎朝とにかくお寺でお経が聞こえると、こういう国になったらまあ、一気に変わる。だからそれは大事。で3番目が、要するに善を言うんですね。だけど、これおかしいじゃないかと言ったら、いや、善言苦毒を積んだら要するに真理に至るという言い方は、高森先生はおっしゃっておりませんって言うんだけど、しかし善というのがそこに入っている。これ善がだから、真理に至るまでは、教文とお勤めと善が必要って言ったら、これ完全に信在福祉で、どこまで行ったって縦の線にはたどり着かないようになってる。なんでかって言ったら、縦の線は今ここに来てるからよ。何万ダルスとか。ね ?18 巻が。今ここの話。仏法は明日の話じゃないですから。で今ここの救いを言うのを平成王子。これに出会って、三段天竜の話聞くと、これはやっぱおかしいよねって思うんです。出会ってない人から言わせると、どこがおかしいんですかね。だから努力すれば幸せになるって悪くないじゃないですか。となって、人が入る。これだから世間の考え方に合ってるんです。そうすると阿弥陀経に出てくる一切世間難信の法ってどういう？このお念仏は、世間の通り理屈の話じゃないんだって2回も出てくるでしょ。一切世間難信信仰一切。あそこに他力が出てる。阿弥陀経は。これは私の師匠の一人、稲荷和尚の説。一切世間難信の方っていうのは、あれが他力なんだ。逆に言ったら我々の世間っていうのは自力ですよ。全部自力。そこにぴったり一致しちゃってるから、人がどんどん、他力。わかりますね。ありがとうございます。はい、どうぞ。というところすみません。2つあります。あ、はい。2つあります。はい。診断会では、奇妙無量純如来、南無不可思議故の、初心での最初の2行を、診断は、阿弥陀仏に救われました。診断は阿弥陀仏に、助けられました。何を助けられたかというと、まあ、御所を助けられて、絶対の幸福になりましたと。こういう意味ですと、いうように説かれておりますが、これはどういう意味かということです。と、もう一つすいません。明王が、阿弥陀仏の
お手元にあるという言い方をするんですね。で、まあ、頑張って聞いていけば、その名をいただけるということなんですけど、その名号が、お手元にあるのか、どこにあるのか、というふうに、まあ、救われてない人にとっては、名号って どこにあってどうなってるんだろうっていう、まあ、正直な私の気持ちなんですね。で、あと、朝食の光明、摂取の光明、正午の光明ってありますけど、この光明っていうのは、まあ、親鸞聖人が種類を分けて、分けられたっていうのは聞いておるんですけど、この光明って一つのものなのか、今言ったように三つに分かれておるものなのかということなんですね。まあ、その辺を教えていただければと思います。はい、わかりました。まず、奇妙無量寿命は南無不可思議というのは、これは南無阿弥陀仏です。要するに詩ですからね。文字の数を合わせてね、言うでしょったら、南無阿弥陀仏、南無阿弥陀仏じゃ話なんだよ。だから、南無阿弥陀仏を奇妙無量寿命で南無不可思議と言ってんで、あれは親鸞聖人のお念仏なんですよ。だから完全に合法者の念仏ですね、あれ。ありがとうございます。何万だろうですよ。それと、今の光明ですけど、光明は一つです。無下の光明は無明の暗を発する意味次第ですから。無明の暗というのは自力の闇です。だから自力心を破るという働きが光明なんです。その自力心を破る光明の中に、長熟と摂取がある。あくまでも光明は闇を破る光ですから、闇というのは自力心から出るんです。だからそれをやる。だから自力心を取り去るという働きが光明の働きなのか。光明は長力と摂取と二つあるわけです。だからお育てのところを長力と言い、そして摂取したのところを、要するに、摂取の光明と言う。だから最終的には摂取の光明ですけど、そこに至るには、やっぱり長熟といってお育てがある。昨日も言いましたけど、要するに柿は熟すまでに時間がかかるわけね。で、日に照らされて柿の汁が抜けて甘みに変わると。これを長熟。ただそれは光明の働きによって長熟するわけですから。それを長熟の光明。で、その自力が取り去られたときに、摂取して捨てないという働きを摂取の光明。あくまでも二つ光明があるわけです。それともう一つは、阿弥陀様のお手元にあるんじゃないんですよ、名号が。なぜかって言ったら、四十八願の後に、十聖下と言って、三つ誓ってるでしょ。あれ、ものすごい重要なんです。まあ、ある意味、浄土真宗で一番短い下門だから、今日は時間がないから十聖下って言うとね、なんかね、時間がない時に読む下門かよって言って、なんか粗末に考えるけど、あれものすごく重要。なぜかって言ったら、この四十八願の後にね、重ねて地方落語っていうのは何言ってるかって言ったら、最初にね、ガーシー成仏、あれ最初にね、ガムン長生が必死無浄土、必ず無浄土にいたら、この願満足せず、だから私が悟りを開けないようだったら、聖不浄土が、だから、がを、要するに、我慢調整が必死無浄土、四願不満足ですから、この四十八願がことごとく満足しないうちは、私は仏とは名乗りませんが、一句目でしょ。次が、我を無良行、不意大聖主ですから、仏を、になる功徳がないものに、私は仏の功徳を施す。無量行において仏の功徳を施す仏になります。だから私は、与える仏になる。これが二番目。十七の三つ目。ガーシー成仏道ってこと。私が悟りを開いたその時に、これがガーシー成仏道。この次は名称の長寿法になる。これはもう深川和尚のね、今、18なんです。ここは。
これ名声と読んではいかんです。名声ってことは有名になるって言うんでしょ。名前が上がるって名声がね上がる。そう読んじゃいかん。これは名号。名号が声となって十方世界に響き渡りますよ、届きますよ。もう何万だと聞き取るじゃないですか。何が阿弥陀様の手元にあるわけだ。ここにもう来とるじゃない。私の念仏になって来とるじゃないですか。ね、阿弥陀様の手元にあるんだから、それをこっちが頑張って手に入れるんだって、そこどこにあるんですか。どこにもないですよ、それ。だから今届いてる南無阿弥陀仏の言われを聞くところにしか救いがない。だから浄土真宗は念仏を唱えて救われるんじゃなくて、唱えてる念仏の意味を聞いて救われる。ね、唱えてる念仏の意味聞いたらもう阿弥陀様の名簿を届けてる、うん、私の上に来とるじゃないですか。だからそれが阿弥陀様の手元にあるって言い方はおかしい。よろしいですか。はい、どうぞ。はい、先生、昨日からありがとうございます。はい、11月からちょっと聞かせていただいておりまして、はい、はい、今のご質問にもちょっと関連するんですけれども、生身やつの言われを聞くというのは、昨日ちょっとお話をいただいたんですが、仏壇の初期本末の、初期しかちょっと、診断会で話がないというところで、確かに私も、なんか、まあ、正気っていうのは、そうだなと思ったんですけども、今日、松が妙語だと考えして、で、ここに来るのは、その、さっき言われた妙語を作るっていう阿弥陀仏の本能。四十八眼を指す場合、和尚によってね、わかるんですけど、十八眼だと言い切る和尚と、四十八眼全部を指すっていう、私は四十八眼。うん。だからそれが仕上がってる姿が妙語だ。今、生阿弥陀仏、唱えている生阿弥陀仏を聞くというのは、その仏壇の初期本末、この言われを聞くというのは、末を聞いてる。末を聞く。だから聞くっていうのは、ただ南無阿弥陀仏って声を聞いてたって作られないじゃないですか。だから、言われ。言われはだから、本願が成就したという言われが、南無阿弥陀仏の名号だと聞くということ。じゃあ、正気を聞くに、正気とかもいらなくて、末を聞かない。いや、私のところに届いているのを、仏壇の正気本末の末と言う。だからさっき言った、お念仏となって届いているところは末で、で、この南無阿弥陀仏とは一体何かということを、お釈迦様が明らかにしたのが本願だから。だから、まず名号の言われを聞くところから、今度本願に行くわけだ。そうすると、そこから仏壇の正気ということが救われがたいものがこの私であって、その救われがたいものを救うと願ってくださったのが阿弥陀仏の本願だとなる。それが成就した姿が南無阿弥陀仏だったんですねとなるから。だから本願を聞いて名号を聞くんじゃなくて、今私の上に届いている南無阿弥陀仏とは一体何かということを明らかにするためにお釈迦様が本願を説いた。もう一つすみません、正気についてなんですけど、新段階の正気は、地獄一条が正気って言ってるような気がするんですけど、まあ、この1ヶ月いろいろ聞かせていただくと、その自力の心が正気、つまり失礼の縁離れられない姿が正気。だから、地獄一条ってことは、要するに必ず地獄にいるという意味もありますけど、要するに六道輪廻から出られないということを地獄一条という表現しているわけ、ね、だから私が六道輪廻、要するに迷いから出られないものっていうのが仏壇が起きたスタートでしょ。だから地獄行きということと、要するに迷いの地獄行きという姿、これは仏様が見た私。それが仏の知恵によって見抜かれた私だから。
で、それを救いたいという願ったところに本願が起きてるわけでしょ。だからこっちが地獄行きだなんて無人も思ってないんだ。わかりますかね。これが正気ということの意味というかね。だから地獄行きだと、私が地獄行きだということは本願を起こさせたと言っても間違いない。もっと広い意味で言えば、迷いから出られない私、それを阿弥陀様がご覧になって、それを救い出そうというふうに私がなると、お誓いくださったのが、四十八願であり、十八願であるというふうに受け止める。だから、阿弥陀様と地獄行きってことはね、一体なんですよ。バラバラじゃない。だから、よく二種人身と強調する人は、なんかね、気の人身と法の人身がね、別々なんだよね。私の側に地獄行きというのがあって、それを阿弥陀様が救ってくれるんだっていう、それで間違いないんだけど、地獄行きと見抜いたのは阿弥陀様が先なんです。だから昨日もその話したけど、地獄行きというのは私の病名なんですよ。病気。だから迷いから出られないという病名なんですよ。その病名を、病気を見抜いたのは仏様でしょ。で、私にあなたは、こういう病気を持ってるよと教えてくれたのは、私が気づいたんじゃなくて、阿弥陀様が教えてくれたわけです。あんたは地獄行きの、修行ですよと。だけど、これを教えるだけで、仏様はどこ行っちゃうんですか、行かないでしょ。地獄行きだと見抜いたから本願を立てたってことは、もう地獄行きということと、それを治すお医者さんがいるってことが、もう一体になってる。これを基本一体の名も阿弥陀仏。だから患者がいなければ医者いない。だからこれは縁起というのは彼やればこれやり、これやれば彼やりで、それぞれがみんな独立して存在しているわけじゃない。だから患者という独立したものがあって、医者という独立したものがあって、その患者と医者が出会って医療が完成するって話じゃないんですよ。患者を治すものを医者という。医者によって治されるものを患者というって言うんだから、地獄行きっていうのは病名ですから。病名を仏様が告げて、頑張んなさいよって仏様はいないんだよ。地獄行きと告げたということは、間違いなく救う仏がいると告げてるんですよ。それは一緒に告げられるんですか？いや、一緒にっていうより、だから私たちが地獄行きを知って救われるんじゃなくて、地獄行きのものを捨てない仏様と出会って救われるんです。だからそれが、なんか聞いてると、地獄行きと知らなければ、真実ではないとかね、こっちが知ったことがじゃあ救いなんですかって。だから、昨日言った例えでは、私が癌と知ったから癌が治るんですか？がんと知らせたのは医者でしょ。知らせた医者はあんたがんだよって言って、頑張んなさいよって医者はどこにいないわけだよ。がんと知ったところから、あんたを必ず治すから心配する。これが阿弥陀仏でしょ。これがだから地獄行きと阿弥陀仏の関係。だから地獄行きと知らされるところに死や救いがなかったら、二種人身とはならない。それが地獄行きと知らされて、地獄に行くのが怖い怖いっていうことが、要するに、二種人身の二種がバラバラになってるわけ。阿弥陀仏と私の関係の中で初めて地獄行きが。もちろんです。それも阿弥陀様から教えられて、私がそれを知るわけ。だから仏法聞かないと、私が地獄行きだってことは存在しない。はい、よろしくお願いします。ですね、初に中小のとこに質問がございましてですね、一つはですね、もろもろの造業、蓮如上人六字尺をたくさん残されているんですけども、この諸々の造業を投げ捨てて一心に乱に奇妙すれば不可思議の眼力、諸々の造業を投げ捨てて一心に乱に奇妙すればがナムで、不
不可思議の眼力として仏の方より往生は事情をせしめたもっていうのを阿弥陀仏ととって読んでてよろしいんでしょうか。あ、それで結構です。あ、それでいいんですね。それが基本一体の南無阿弥陀仏の威張り。ああ、なるほど。はい。ありがとうございます。南無阿弥陀仏の威張りを解いてるんですよ、五分章全部。ああ。南無阿弥陀仏の威張りってことは本願成就を解いてるんです。五分章は何を解いてるかというと、本願成就を解いてる。だから、造業がいらんだろうって話してる。造業の造ってことは、自力が混じるってことだから。だから念仏のね、自力の念仏は造業なんですよ。この使い方は蓮如上人独特だね。禅宗大師はこういう言い方してませんから、造業は。親鸞上人もそこまで造業の造を言ってないけど、蓮如上人だけは、要するに自力がみじんでも混じったら念仏も造業だって。だから徹底して他力の信心ということを説いてるんですね、五分章は。だからその他力の信心を説くためには、本願成就を説かないと他力の信心は生まれないわけでしょ。本願成就を聞いて自力がなくなったってことを他力の信心って言うんだから。だから五分章何説いてるかって言ったら、南無阿弥陀仏の姿でしょ。南無阿弥陀仏の姿と本願成就の姿でしょ。だから徹頭徹尾で五分章っていうのはね、本願成就。だから本願成就だから、諸々の造業を投げ捨てて、投げ捨てるってことはいらないでしょって意味なの。あれはね、切筆次第といって言葉に書けたり文章に書くとああいう順番になるんだけど、諸々の造業を投げ捨てて一心に無駄に奇妙すればって順番になるけど、あれ同じこと言ってるわけ。南無阿弥陀仏と出会ったらこっちの自力がいらないってことが投げ捨てるんで、一心に無駄に奇妙するってことが、要するに南無阿弥陀仏一つが頼みになるっていう。同じことなんですよ。造業を投げ捨てるってことを一心に無駄に機能すること。だからこれが南無阿弥陀仏の南無の、要するに真だね。で、仏の語りを往生は事情をせしめたものが阿弥陀仏だから、だからあそこで南無阿弥陀仏の、基本一体の南無阿弥陀仏の姿が出てる。あ、先生、ちょっと関連してですね。ここの奇妙すればっていうところのすればが仮定なのか、それとも奇妙するのでってこう読めばいいのか、どちらなんですか。決定です。決定。決定。だから人気がなくなったってことを奇妙って言うんです。はい。ああ、決定し、自力がなくなったと。そうそうそう。その時に往生が定まるという言い方だから。欠場です。欠場。奇妙すればは欠場と読めばよろしいんですね。そうです、欠場。だから、あくまでも、こうしたら救われるっていう言い方は、五分章にはない。ああ、なるほど、なるほど。はい。ね、手段は解いてないんです。はい。結論だけ言ってるわけです。だからもう本願が成就してるでしょっていう結論だけを解いてるんです。だから、こっちの計らいはいらんでしょっていう言い方が、造業を投げ捨てるって表現になってる。投げ捨てればという過程じゃない。ああ、はい。捨てなさいという意味じゃないんですよ。捨てなさいと言って捨てられます？あ、できないです。だから五分章は自力を捨てろって言ってるんじゃないんですよ。自力はいらんでしょって言ってるんです。だから自力がいらんっていうのはどこで繰り返し何度も繰り返すけど、自力がいらんってどこで分かるかって、本願成就を聞くから自力心がいらないでしょ。だからあくまでも五分章が自力を捨てなさいと言ってるんじゃなくて、本願成就だからこっちの計らいはいらんだろうって。今ここのだから平成往生言ってる。本願成就は今ここの話だ。何々にすればって言ったらね、まだ今ここじゃない。何々したら、れば、たらればはね、明日の話だ。だから他力の信心にはたらればがないの。こうしたらこうすれば。だそういう脈絡で読んでったら、一心に無駄に奇妙すればってことは、未来の話じゃないでしょ。はい。今ここの話じゃないです。だから本願成就の上の一心に無駄に奇妙すればですから、自力がなくなった時に往生が定まるんだよっていうお示しになる。うん、あくまでも本願成就にのっとって読まなきゃいけないんですね。そうです。あくまでも五分章に限らず、浄土真宗は本願成就が
願成就一日連番の信教、信州これなりですから、本願成就を説いたのが無量寿経なんだと宗祖はちゃんと言ってるわけだ。だからあくまでも本願成就がすごいです、行司信州。はい。なんだけど、本願成就、今ここの話だからね。私を除いて本願成就が存在しませんから。阿弥陀様がどっかにいて本願成就してくださったって話はないんだよ。ここに、この私の上に届いている南無阿弥陀仏を説明しているんです。だからね、まあこれはちょっとあれだけども、法然上人の弟子にお念仏してる人がみんないるわけだね。で法然上人はただ念仏して未来に助けられ前出すべき人を教えた方ですから、その中にいろいろ弟子がいて、だから自力の念仏の人と他力の念仏の人がいるわけでしょ。そのものに対して、だから念仏しているものに対して、あんたのしている念仏は、阿弥陀様の念仏がここに届いているんだよということを言ったのが親鸞聖人。これをパリキエコー、如来エコーと呼びます。ここが、要するに、さくらんぼさんの宮田さんが言うのは、ここまで抜けてるっていう。パリキエコーか。だから解かないことが3つあるという。宮田さんに言ってました、ね。一つは念仏について言わない。念仏について言わないということがこの説明がないと思って。これが念仏の説明だから、あんたの唱えてる念仏はこれなんだよって。だから唱えれば助かるっていうそういう話じゃないんだ。あなたの念仏となんて阿弥陀さんはもう来てるんじゃないか、ここに。これは念仏の話ね。で、仏壇の正義本末の末は妙法だから。妙法はどこかにあるんじゃなくて、もうここに来とるでしょ。で、これは、要するに阿弥陀の側がここに届いてるから、これを他力栄光って言うんだよって、ここの3つがスポーンと抜けてんだよ。だから、どこまで行っても救いがない。わかりますかね。まあ、一言で言ったら、世間の話じゃないんです、これは。人生のね、意味がね、転換しちゃうんだよ。これが昨日三代にも挙げましたけど、大悲の願仙に乗じて、光明の航海に浮かびぬれば、ひとかのし、ひとくの風静かに、主家の波剣図ということは、これは人生は老病死の世界で、ね、年を取る、病気になる、死ぬ。これ災いじゃない。ね、よく神社とかお寺に、無病息災って書いてある。無病息災ってどういう意味か分かりますよ、ね、息災ってことは、災は災いでしょ、息は病むってことです。だ病気になりません。災いがなくなりますって言ってるのが無病息災なんですよ。だけど、じゃあ、死なないで済むわけ。そういうわけがない。だから、老病死という災いはどこまでもついてるでしょ。だけど、その意味が変わる。死が死ではなくて、往生と変わるでしょ。全部その意味は。だから、言うならば、世間の通り、自力心の世界が他力に転ぜられるっていうのは、おかげさまの世界に人生の、私の生きているここが、おかげさまの世界に転ぜられるっていうこと。これが取得のおかげ静かに、主家の波転ずなんです。人生の老病死はなくならない。なくならないけど、その意味が変わってくる。人生そのものが。おかげさま、おかげさま、ご恩を仰せと。そうすると、この人生というのはいつも終わりがない。どこまで生きたってご恩仰せだ。一生私たちはご恩仰せだ。これを身を粉にしても骨を砕きてもっていう。ご恩仰せには終わりがないんだよっていう。だからそういうふうに人生そのものがね、変わるんです。それを真理にいただくと。そうするとどういうことになってる。明日は幸せ、明日の幸せのためにみんなで頑張りましょうって人生じゃなくなるんだよ。今ここが幸せだったんですね。だから仏教は明日の話がしない。今ここの話がしないっていうのはこのことで。それを平成合成。今ここが幸せってことを平成合成って言うんです。
だから念仏を唱えたら救われるって、まだあの世間の話。念仏の話で届いておるでしょっていうのは、これが足りない。だから、名号は阿弥陀様の手元にないんです。私のところに念仏となって届いてるのも。これを他力栄光っていうんだから、これが働きじゃないですか。この働きによって私が王女を領土するんだから。別に確かめる必要ないですよ。念仏となってここに来たのは、妙正超実行なんだから。阿弥陀様はもう悟り開いてる証拠でしょ。で、ここだけで止まっとったら実行安心だよね。阿弥陀様も悟り開いてるんだから私は助かってるんだ。じゃなくて、阿弥陀様が悟りを開いてるんだから、こっちの自力には用事がない。自力に用事がないが抜けたら実行安心。私はそれを繰り返し言ってるから、実行安心だって何度言われちゃってる。言いたくも書いてもない。実行安心ってそういう意味じゃない。昨日もちょっと言ったけど、実行安心は知識ですから。忘れないとか、知るとか。ご無事はそうなってるでしょ。忘れるが、忘れるがとかね、それを知るがってなってる。忘れないで、忘れる、知る。この頭じゃない。分別、分別でしょ。分別心は自力心で、これはね、他力じゃないの、私がお世話になった先生の人に、稲垣瑞賢という人がいましてね。この人はすごい人だったね。もうこの人、どこまで、仏教の経典を知ってるのかと思うぐらいね、ありとあらゆるものを全部読んでるね。まあ、なかなかああいう人はいないわね。でね、ヨーロッパにね、あの浄土真宗ね、伝えたのはね、本願寺じゃないですよ。稲垣瑞賢だ。この人ね、論中を英訳してるんだよ。で、私はね、稲垣先生に会った時はね、ちょうど伝道院出た、出てすぐだったから、25歳の時にね、いきなり会いに行ったんですよ。いきなり会いに行って、この人はちょっとめったにいない人だなと思ったから、伝道院100日、100日終わって家帰ってね、父親に、もう100日時間くれって言って。で、お前どうするんだって。いや、すごい先生に出会ったから、ちょっとあの先生について習いたいって言って。私はインドの仏籍回るために十何万お金貯めてたのを全部銀行行って下ろして、ね、でそれを下ろして、でその全財産を懐に入れて、神戸に飛んで、西灘って言って、今はっきり言うけど、神戸で一番安いアパートがある場所です。西灘。あそこ行って三畳一間の風呂もない、台所も共同で、トイレも共同の一番安いアパート借りて、そこから毎日3ヶ月、稲垣先生のとこ通ったんや。で、毎日、稲垣先生に最初ね、住み込みで教えてくれって言ったら、わしは今、年寄りと2人で、若い者の世話だと、煩わしたくないんで、住み込みは無理だから、通ってこいって言った。で、わかりましたって。あんたに1時間やるから、質問作ってこいと。言うんで、私で毎日質問作っちゃ、行って、1時間話して、で、もうその時の稲垣先生は、原稿を書いてね、書き終わった原稿を、原稿をすぐ私に、あ、これは私が肝を書いたもん、これ写してきな。で、それを持って帰って写して、また質問を考えて、すぐ行って、また質問を考えて、すぐ行って、今から考えたらどうでもいいこといろいろ聞いた。ある時、和算を出して、聞くことがなくなったんで、ね、和算を出して、この和算はどういう意味ですかと聞いたら、その時にこの稲垣先生が、おぉ、あんたええこと聞くなと、その時に初めて思って。この稲垣先生がよく言ってた。ね、みんなこれやってるんですよ。ほとんどの坊さんはこれやつ。これを信心だと錯覚してるね。だからこの部分では、親鸞会が言うように、本願寺の僧侶は実行安心だらけ。私は死んでもお浄土に参れると思ってます。それ信心じゃないよ。こういうこと言うと、びっくりされるか、
ね、あ、じゃあどういうことに使ってるいるの、これで掴んでるわけ。私はお浄土に参ると信じてますとかね。私は阿弥陀様を疑ってませんと。ね、死ぬ時に間違いなくお浄土に参ると私は安心してますと。全部これじゃん。死刑でしょ。これを分別し、分別し、無分別し。ね、これは、仏法では、盲食。で、真実の知恵。これ何？無分別知。これが、他力真実。これは自力真。大方みんなこれやる。だから浄土真宗が盛んにならないわけ。ね。一人でも真を取るか一瞬の繁盛まで行ける。このことで言ったんです。分別心の坊さんが1億人いたって浄土真宗なんて盛んにならんわけや。だ昨日も最後の方でちょっとね、これ、見てから言ったけど、日本で一番多いの浄土真宗の浄土真宗。その日本がなんで無宗教？無宗教で平気に暮らしてる人間がなんでこんなに持ってるわけ？なんでここにこんな信仰宗教が流行るわけ？ね？原因の一つですよ。浄土真宗のお坊さんがほとんどこれだって。これが原因なんだ。ここに安心しちゃってるんだよ。これはね、岡清さんだと思って。岡清さんが、太平洋戦争中に、もう、なんか世の中が、もう、あまりにもね、暗いんで、ちょっと気分転換で、京都の博物館に立つ。これは実際に岡清さんの書いた文章にあるそうですけどね。京都の博物館に立つ。そしたらそこで、嵯峨天皇の、文章に出会った。これははっきり言って誤りです。私はこれを元にして、嵯峨天皇って言ったらね、日本の三仏の一人。一人は弘法大師。もう一人は嵯峨天皇。もう一人は藤原何がしっていう人で、日本で一番筆の立つ人は三人だって言ってる。で、嵯峨天皇っていうのはその三仏の一人なの。その文章があったんです。そこに何て書いてあったかね、こういう文章を見つけたんです。仏教でいう知恵に三つある。その三つは何？真知、妄知、邪知よ。知恵に三種類ある。真知というのは仏知です。仏の知恵。仏の知恵は善悪分別を超えてるわけ。だから無分別知って言うんですね。だから真知無分別知。それに対して私たちはこれがない。だから私たちの知恵は世間知であって、これは盲知なんです。分別知だから。で、邪知というのは、これは、要するにお金を儲けるにはどうしたらいいかとか、そういうふうに働く知恵。だからこれはここから出るんだけど、要するにこれが迷いなんです。これのみが悟り。で、真理ってこのこと言う。これじゃないんです。これははっきり稲垣先生がおっしゃったんですね。あらかたみんな知恵分別の
分際や。だから不況もここから出てくる。知識や。だから知識は流大さえ入れる。あれだからね、流大関連で東京仏教学院でも中央仏教学院でも行けば教えてもらえる。浄土真宗はこういう教えで、七高祖はこうで、三流はこう。これいくら習って話してたところで不況じゃない。他力の信心をいただいた者の言葉が不況なんです。だから妙高人なんてどこも学校行ってないんだけど、妙高人の言葉は全部信心いただける。信心いただかせてるんじゃない。正語なんて文字読めない。文字が読めない正語の言葉がなんで今に残ってるんですか、これ。なんでかというと正語はこうでもない。これがほとんど。あんまり言うとね、だから、お前生意気だって言われるかもしれないけど、そうやって見ててくださいよ。こうで見てくるね。坊さんを。ただ、寺の数が多いとかね、坊さんの人数が多いとかって、全然何も、そんなことじゃないんですよ、一周の繁盛は。一人になるとも信を取るが一周の繁盛になると、この子言ってる。人が多く、数が集まりで人が多くなるだろう。一瞬の繁盛とは言わないと、一人になりとの信を取るか一瞬の繁盛ない。ここをあんまり強調する人はいませんね。なんていうかあんまりこれを強調すると嫌がられるからね。稲垣先生は遠慮にしちゃってなかったね、こうも言ってましたね。ちょうど800年のね、親鸞聖人50年前だから。800年のお誕生800年という法要があった。それもね、あんまりね、またお祭り騒ぎやっとるわ。こういう人、800年の法要の案内見て、また本願寺はお祭り騒ぎをやっとる。ね？もう見抜かれてるんですね。50年経ったよ。ね、お誕生800年の時にね、東京教区、東京教区は1と8回。ね、その800年記念法要を武道館でやったんだよ、武道館で。他に金があったね、これ。東京教区だけでやったんだからさ。武道館奥ですよ。これ借り切ってさ、1日。あそこで800年やった。その時に、月日本帰りの輪番だったと思うけど、大きな声で、浄土真宗今盛んなりって言って叫んでたよ。50年経ったよ。何が盛んになったの？親鸞会じゃないですか。ね？全然50年経ったら盛んになってないよ。もっとひどくなってるよ。ということは人が多くね、集まるのが繁盛じゃないんだよ。一人でも信じたら人が出てくるってことが一種の繁盛。だから長く生きてみるもんですね。50年経ってみたら、ますますひどくなってるじゃないか。日本が。50年前はこんなひどくないよ、日本は。ねえ、ひどいですよ、今、現状は。だから一人でも信じていただく人が出てきたら日本は変わる。その仕事をやるのもそうです。あ、どうしましょう。休みましょう。1時間回しました。ちょっと休憩をいたします。皆さんも10分休んで、僕は20分まで休んで、じゃあネットの方もしばらくお休み。ナーマンダブ、ナーマンダブ。じゃあ、まあ、12時までですから、あと40分ぐらいありますので、どうぞ遠慮なく、はい、乙部さん、どうぞ。はい、すいません。ですね、このホワイトボードに書いてあります、無分別地のところなんですね。仏様の知恵を無分別地というとも
思ってたんです。で、そう思うとですね、凡夫は無分別帳にはならないなと思ってたんですけど、他力の信心をいただいたら、無分別帳になる知恵をいただくっていう解釈でよろしいんでしょうか。あのね、他力の信心そのものが無分別帳です。ああ。だから他力の信心は仏知なんです。あ、仏知じゃない。はい。だから信心をいただくってことは、無分別知をいただくんだけど、私が無分別知ってなるっていうんじゃなくて、他力の信心そのものが仏知なんです。だから信心の知恵なかりせば、いかれか涅槃を悟らましでしょ。信心の知恵って使ってる。もっとも知恵の信心を売ることは、仇が中になお形でしょ。あの知恵の信心とか信心の知恵ってことが使ってる。それはこの部分別知。信心いただくってことは、私が無分別知になってしまったら、これ仏陀ですから、仏だから。そんなことはありえない。だけど、仏の種ということは何かって言いますよ。ね、種っていうのはね、柿の種まいたら柿がなる。リンゴの種まいたら柿はならない。仏の種は仏の仏知でなければ仏にならないんだから、信心というものと、あの、成仏ということは、因と果の違いがあるけど、質的には同じなんです。成仏も信心も。それ何かって無分別の世界。だから信心いただくってことは、知恵の信心を得ることは、仇の中になお形で。だから、仏知のことです。あ、そうします。分別する、分別という心はもうなくなってしまうんですか？なくならないですよ。だって今晩何作ろうかって私は分別するじゃないですか。ですよね。分別の世界ってのは煩悩の世界だと思うんですよ。はい。煩悩の世界。分別を起こさせる動機が欲だから。そうでしょ？欲が元じゃないですか。そこから分別が出るんでしょ？だからその分別をいくら探ったってそこには信心なんかない。だから信心いただいたからといって無分別知が、分別知がなくなるわけじゃない。信心いただいて分別知がなくなっちゃったら、もう成仏です。そうですね。だから生きてる間は分別が、煩悩がなくならないってことは、分別の心はなくならないんです。だけど、それは信心の世界とは違うよって言ってる。分別知は信心の世界とは違う。で、無分別知は他力の信心で。そうすると。分別知は自力です。自力、はい。心在福だから。そうなるとですね、ただその自力をなくなったのが他力なんですよね。そうそうそう、自力をなくなって、往生浄土について自力を用いないということなんです。あ、往生浄土について自力を用いない。はい。成仏について自力を用いないってことを他力の信心って。はい。あくまでも。はい。だから信心ってどこに使うかって言ったら、名号に対するのを信心って言うでしょ。はい。名号とは何かって言ったら、要するに私の往生の証拠ですよね。はい。往生の証拠を聞いて、自力心がなくなったということを、他力の信心いただいたということ。はい。だけど、他力の信心いただいたからといって、私の分別知がなくなるかしかなくならないじゃないですか。そうですね。そうでしょ。はい。だから、あの、他力の信心なくまでも、名号に対して信心って言葉を使うわけ。名号に対して信心。名号があるから信心が出てくるってこと、あるっていうこと。だから、成仏ということを抜きにして信心も何もないんです。ああ。成仏するまでは分別はなくならないし。はい。だから、成仏することに対して一切自力心がないってことを他力の信心って言うんだ。だから、まあ、分かりやすい言い方で言えば、あの、こっちの自力心を往生に持ち出さないってことです。はい。そうですね。分別の心を往生浄土に持ち出してくるのに、唱えてるから助かると。それは分別。
まあ、だから私らの心は全部分別だと思っていい。私の心をどこ探したって真理なんかないですよ、それ。だから、よろずのことを見守って、それをとただこと。ただ念仏のみだけど、南無阿弥陀仏だけが真実だって言ってるの、南無阿弥陀仏は仏だからでしょ。私の側はよろずのことを見守って、それを、煩悩不足の煩悩、堅く無常の世界は、よろずのことを見守って、それをとただことって、全部この分別の世界だ。これ、臨終の時に消えるんです。臨終の時に分別心がなくなるんですよ。それは成仏って。分別の世界から無分別の世界に転入する、入るんだよね。真理にいただくってことは、分別の世界から無分別の世界に転入するってことじゃないんだよ。転入してしまったらこれは成仏だよ。だから無分別がなくなる、分別がなくなるという意味ではありません。分別を往生浄土に使うという心がなくなる。ああ、なるほど。だから、分別を往生浄土の、手段に使うということを一切世間の法って言うんです。だから、阿弥陀経に出てくる一切世間難信の法ってことは、分別を用いないという話だよって話をしてる。はい、ありがとうございます。まあ、わかりやすく言ったら、良いことをしていればお浄土に生まれるんですよねっていうのは、まるっきり分別。だけど、世間の常識はみんなこれです。良い行いをしている人が極楽に生まれて、悪い行いをしている人は地獄に落ちるんでしょうってことで、これ分別です。で、そうやって、往生浄土をね、考えるってことを自分に。だからその分別の世界じゃありませんよって言ってるのが、信心は分別じゃない、無分別だっていう意味を言ってるわけ。そうでないと仏になる種とは言いませんよ。仏になる種が分別だったら、成仏なんか出てくればね。リンゴの実のね、種はリンゴでしかないんだから。成仏の因は、他力の信心でしょ。成仏の因ってことは、仏知ですよ。それを今いただくってことが信心だから。だけど、なんかね、仏知という物柄があるんじゃないんだよ。こっちの払いが捉えた状態を、他力の信心をいただいたってんだ。こちらの信心は全部分別だよ。いや、分別って、分別を往生浄土に用いるという心ね。これが取り払われてしまう。だから分別心がなくなるって意味じゃない。分別心がなくなるのは臨終です。もういいですか。はい。これはちょっと、はい、いただいた質問をさせていただきます。以前、阿部先生から、多数予定して聞いていても、ずっとは聞けませんよ。聞いていたらそのうち救われるというのは、座布団を積み重ねたら天井に手が届くというような、そんなものではないということをお聞きしました。また、稲荷馬場の話の記録で、親鸞聖人が会うに、まあ、値の値を使われているのは予想していなかったものにあったことを言われているという内容があったと記憶しております。私は聴聞していたら、御座のお救いに遭うという予想や想像をして聞いている気がします。その心自体が今の救いにならないとも思いますが、聴聞ということについて、今一度教えていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。ですね、これは原始経典に出てくる言葉なんですけど、これすごい大事だと思うんですけどね、これお釈迦様の、間違いないお釈迦様がおっしゃったお言葉で、明日を憂えて、明日を憂えて悩むならば、刈り取られた足のごとくに苗しぼむである。過ぎ去った昨日を憂えて悩むならば、刈り取られた足のごとくに苗しぼむであろう。昨日を思わず、明日を憂えず、今を生きようと。これ
これお釈迦様のことなんです。だから明日を予想して今を生きるんじゃなくて、昨日のことを何とか解消しようと思って今を生きるんじゃなくて、今最も大切なところをいただいていきなさいということを今を生きるって言ってた。で、今私にとって何が一番大切かってことは、私にとって大切なことじゃなくて、阿弥陀様が私に、あんたにとって今一番大切なことはこのことだよと言って、私に届いてくださっているのがこういう妙法。これを今聞くということが、今信心をいただくって話になるんです。だけどもそれが今いただけないってことはさっきの話に戻るけど、長熟の光明がまだ熟さないんだから。だからといってお長文をやめてしまったらそれで終わり。だからお長文はずっと死ぬまで、死ぬまで続けるっていうと大変な話かもしれないけど、要するに、他力の信心の世界に入ったら、長文が必要だと言われなくても長文するようになるんですよ。だから、長文はベースなんですよ。ベースって基本なんよ。浄土真宗の。だから、仏法は長文に極まるっていうのは、長文抜きにして仏法の話よね。だから、長文ってことはね、どこまでも聞き抜いていくんだけど、でそうすると、今私がその話がどうも今言っていただけないんですよねっていうんだったら、それもっと長文しかない。いくらそこで立ち止まって頭悩まして考えたって答えは出ないです。で聞いて聞いて聞き抜いていくところに、だから長寿で、ただそのうちに渋が抜けて、あ、そんな話だったんですね、っていうことが離れてることだ。そこまで聞き抜かない。これ私の話だから、あんまり言うと自慢話みたいになるから、言わないんですけど、私22歳の時に、東京仏教学院に入ってね、それまで浄土真宗知らなかったです。浄土真宗のお寺に生まれたんだけど知らなかったね。22歳の時に、その東京仏教学院に入って、島地大東和寮が編集した島地本という、お仕事。だからその注釈版ができる前は、全部東京仏教学院でも、中央仏教学院でも、その島地大東和寮が編集した、島地本っていうのを使ってました。赤い表紙。それが、もう、ぐしゃぐしゃになるまで10年間私伸び抜いた。だから今でもそれもあるけど、息子にこれは寺の宝物にしろって。自分でもびっくりするね。もう表紙がボロボロになる。だって読み方がね、だって机の奥でしょ。仏法は長文に広まるって。私はね、人間不信で、人なんか信用できないと思ってたから、だいたい。で、親鸞聖人だったら信用できると思って。だから、不教師の話聞いて信じたところなんて、みじんも思わなくて。人間の話なんて聞いたって当てにならん。だから、親鸞聖人の言葉だったら信用できるっていうんで、こう、指定点をここに置いている。で、1ページ目から、1ページ目から、三部経から、こう読み始めるわけよ。ずっと。読み始めて、やっぱり寺の住職で、住職、まだ住職じゃないけど、坊さんですから、なんか用事が入ってる。寺、月参りだとか、法事だとかね、それ以外の用事も入って、そしたら、ここにしおりを挟んで、用事済んだら、また机の上に戻って、またここから読みます。で一番最後まで読んだらまだ戻る。これ10年。10年やったとちょっとオーバーだけど、22だから、正確には5年間か。5年間やってるうちに、なんか昔の山岳部の先輩がヒマラヤ行くんだって話になったんで、ね、机の上の聖典をリュックサックの中に突っ込んで、私は3800m のヒマラヤのベースキャンプでお経を読んだよ。だって山登りしててもこれが気にかかってしょうがないんだから。ここに何が書いてあるのか分かんないんだから。だからこれが分かんないが一番もう話にならないと思ったから、びっくりしましたよ。お前、こんなところまで来て何読んでたっていう。本当に、インドのさ、ヒマラヤのベースキャンプって氷河の末端で、このぐらいのお経を持ってて読んだよ。
で、帰ってきて、まあ、最初、ヒマラヤ登山だけだったのつもりが、物質的回って帰ろうと思ったら、何のことはない。トータルで10ヶ月、インドとネパールと、10ヶ月回って帰ってきた。で、帰ってきて、またこれを始めかけた時に、その時も28かな。いろいろご縁があって、いや、いい先生がいるよっていうから、そのいい先生に出会いに行ったのがちょうど32ぐらいか。それが、稲荷馬場、深川馬場、安吾と、トライアングルですね。一年に一遍、4月の稲荷馬場のお寺、6月が深川馬場のお寺、7月に2週間本山の安吾、35年間、これをトライアングルで繰り返した。それで今ここにおる。自分話になるみたいなこと言いませんけど、坊さんだったらそれぐらい読まなきゃ話にならないでもね。これを。要はよく言うんで、私、伝道院来た人間によく言うんだよ。あんたね、医者にかかるだろう。ね、そのお医者さんが、医者の免許取るまで医学書読みましたけど、医者の免許取った途端に、私が医学書読んでませんって医者にかかりたいかって。坊さんってそればっかりやね。そういう資格が取るまではご証言一生懸命なって読んでる。あとは誇りかぶって本棚に突っ込んでるやん。まあ、そういう坊さんがなんで仏教解けるね。医学性読まないお医者さんです。私は妙にお医者さんに縁があってさ、宮崎幸恵先生っていうのね、妙子人ですよ、あの人。あの人聞いたら、お医者さんって一年に一遍学会に顔出さないとダメなんだってね。あれは小児科なんだよ。小児科の学会に顔を出して、そこで最新の、要するに小児科の医療っていうものを学ばない限り、現役の医者とか言わないんですよって聞いてたから。浄土真宗の寺だったら、暗号に1年1回、暗号に行く坊さんがまともな坊さんやん。お仕事弁です。それを一種特殊な坊さんがみんな暗号に行ってやってるんだっていうのが今現状ですよ。ということは、ほとんどの坊さんがお仕事読んでないんだ。浄土真宗の僧侶で得道するときに、一番最初に何もらうかというと、黄色い袈裟。黄色い袈裟って何かというと、暗号の時にかける袈裟なんです。でも最初から暗号に出てこいよという意味合いで、黄色い袈裟もらう。それと、その時にもらうのは、教行真宗。原本、漢文も。昔はね、教行真宗はめったに当たりに見せてもらえなかった。蓮如上人の時には、二十歳以前のものには見せるな。何かあったら粗末になる。で、二十歳になってもちゃんと許可を得たものでなければ教行真宗を書写することは許されなかった。だからその教行真宗を許されるときに蓮如上人が後ろにねかけたお姿があれが安城の護衛っていう護衛だ、親鸞宗。それをかけてその前で僧状を読んでそれを復唱させてそういう儀礼の上に置いて教行真宗をこれを写して書写してよろしい。こういうことをやったわけ。だから、もうほとんど教行真宗ってみんな、ほとんどの坊さん読ませてもらえなかったわけ。で、それを、得道の時に教行真宗を与えるってなったのは一つのエピソードがあって、まあ、真宗学がどっから盛んになるかって言ったら、日系法輪という和尚からなんです。これはね、これ言うと本願寺やね、嫌な顔するっていうかね、怒るんだけど、日系法輪という場所は何したかったらね、もう一緒に毒飲ませた。これ本願寺の歴史じゃない。般若上人って、般若上人ってね、ものすごいイケメンなんです。で徳川家から大倉方もらったわけ、奥さんを。徳川家。昔は天皇家だと思ったらそうで、徳川家から奥さんもらって。で、徳川家から奥さんもらったら、それまでね、門のところで、顔から降りて、門を歩いて通るはずの、要するに、そういうしきたりが、玄関先まで顔でつけるようなことまで、要するに本願寺が制度を変えて、で、徳川家から大裏方をもらったわけ。丹如上人は病弱で、病気になったんです。そしたらどうしたかったら、その大裏方がね、全然浄土真宗知らんでしょ。本山で祈祷を始めたわけ、祈祷を。病気治しの。それを知った日系法輪が田舎から飛んできて、御門主に、あんたが助かったら、ご褒美が潰れるから、死んでくれって言ったんです。
そしたら、もしも偉いよね。分かった。毒飲んだ。で、亡くなった。で、百科日までお勤めして、どうしたか、百科日までちゃんと勤めたら、日系法人が自分の田舎に帰るのに、村の手前の橋の下で、わしが紋章を殺したって言って、遺書書いて。それで、殺したとは書いてない。死で書いたんよ、遺書。で、自分で腹切って死んだ。これが日系法輪という、大和状よ。これ、本願寺の歴史の中には出ません。恥ずかしい話。で、この日系法輪から、修学が盛んになる。だからそこから今度この修学ってどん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 盛んになってくる、ね。何の話だっけ？教養心象が立つ話。それでその時に日系法輪がある寺に行って、住職にちょっと御本殿っていうのは教養心象。教養心象を見せろ。見せてくれんかって言ったら、その住職がここから出したんですよ。はい、どうぞ。日系法輪びっくりして、あんたこれいつも持ち歩いてるかって言った時に、住職が和上のお言葉とも思いませんな。武士が刀を持たないで出られることがありますか、ね、武士が刀を抜きにしたら武士じゃないじゃないですか、ね。これを持たない僧侶は新種の僧侶ではないでしょ。と言ったの。こいつはそれでいっぺんでやられた。でそれ以来、徳道次第の時に、ひげさと、教行信書をみんなに与えるようになったんです。本願寺の歴史が。で、私は伝道院で20年教えたって言うけど、一番最初に、皆さん、徳道の時に教行信書をもらったのは今どうしましたかって聞くんよ。みんな沈黙。なんでかって、みんな本棚に突っ込んでおしまいで。ね。ここにね、どうやったら教えを伝えようかって皆さん来てるんだろうけど、そんなことはまず置いときなさいと。僕の時にもらった教行信書に何が書いてあるのかということをね、まず勉強して、ここから始めるんですよ。そういう逸話がある。いや、これね、本当ですよ。うん、だみんな信州の坊さんが、教行信書は基本ですから、教行信書を読むために他のお商業があると考えたわけです。だから、本山でも仏教学っていうのがありますから、ね、仏教学は教行信書を読むための仏教学。そこは最近怪しいんだよ。最近のだから仏教学だけの仏教学ができちゃってて、新宗学と仏教学別だなんてこと言ってる人がいるけど、そうじゃないんだよ。もともと新宗学しかなかったのに、そこになんで仏教学という科目が隣国大学にできたかというと、仏教学的な基礎がなければ教行信書が読めないからな。そのために仏教学でもまずシャロン。シャロンというのはこれはですね、天神菩薩が書いた。シャロンを読む。これは何かというと、仏教用語のほとんどがこのシャロンになる。だからまず仏教を勉強しようと思ったら、クシャロンを読まないと、仏教用語がわからない。用語、言葉がね。で、クシャを読んだら次に何を読んだら、中眼。中眼というのは、龍樹菩薩が解いた、書いた、中論という書物が元の、これ、空を解いてるわけ。空ということはね、空を悟ったら悟りだけど、空が理解できなければ、大乗経典はわかりません。空ってことは縁起だから。だから、昨日から言ってるけど、お医者さんがいて患者がいるんじゃなくて、患者を治す人を医者という。医者に治される人を患者というんだと。お互いの関係の中にしか、物事は存在しないと言ってることが空なんです。空ってことはそういうこと言う。だから、あなたによって私がおり、私によってあなたがおるんで、あなたがいなければ私はいない。私がいなければあなたがいないという関係にお互いが存在してるから、あなたという実体があるわけではない。私という実体があるわけではない。これある、この関係こそが全てであるって言ってるのが、縁起であり空なんだよ。これが大乗仏教の基本だから、まず中論をやる。その時、唯識。唯識は天神菩薩が完成した。唯識をやらないと、六道輪廻が解けない。だから私が今やってる業が、
荒屋敷に困窮して、それが死んでも続くんですよ。それが次の章を生み出していく。だから荒屋敷から物事が生まれてくるっていうのが由々しき。だけどそれが死んだ後も続いているから、それが魂だと見誤る死を学しき。だから荒屋敷が魂だと見誤る、それを学しきって言って、それを迷いの式。で、六式は原理、民税、真理ですから、これはここまでは科学は知ってるわけだ。目、に、び、舌、心、意、心でしょ。原理、民税、真理が心、全部。私の現実世界の全てだよね。だけど、由意識っていうのはこの後、荒屋敷っていうところまで到達してる。だから六式よりもっと深いところにある。まあ、心理学で言ったら深層心理とか言うかもしれないけど、心理とは違う。そこから全てが生まれるから。その荒屋敷というところに私の行いが全部訓住といって、そこに蓄積されていくわけ。これが独独立にしていく。そうすると何かずっと継続していくものがあるから、それを魂だと言って、我だと、自我だと錯覚するのを学識と言うんです。だから六識と荒屋敷と学識で八識で、八識でもってこの現実世界を説明しているのを有識。だからこの有識の話です。だから中眼と、くしゃと中眼と有識と、もう一つ、華厳。華厳やる。華厳っていうのはね、まあ非常に仏教の、大乗仏教の哲学の最高峰ですね。華厳っていうの。一足一切、一切足一切のこと言います。だからね、歎異抄の親鸞一人がためなりけり一人ね。あれは親鸞という一個人という意味じゃないですよ。あそこの一人は一切、一人一切人だから、だから親鸞聖人って方は、自分と他人との間に、分け目を見ない。自分の延長線上にでも見てる。だから、我らとかね、私が助かるってことと我らってことが一致してる。ということは、この世の中で起きているありとあらゆる人の姿は、私の前世の姿であり、来世の姿であり、現世の姿であると他人を見ていく。この他人感。これがどこから出てくるかというと、一足一切、一切即一という、基本から出てくる。この考え方は西洋にはありません。だから自分と他人との垣根が外れていくというのが仏教。そうするとそこに何が生まれてくるかといったら、思いやり。自分だから。私もああいう時があったんだよな。辛いでしょうね。大変だよね。っていう。助けることはできないけど、共感する心がね、そこから生まれた。それが、一重に親鸞、一人がためなりけりって言って、この親鸞が救われるということは、一人のおらず救われるということが、それが一重にね、親鸞、一人がためなりけり、一人なんだ。これは華厳から出る。一足一切、一切即一。だからこの華厳をやります。だから、口あり、中眼、有識、華厳と。で、これを、龍谷大学では、最初の4年生で最初の2年間に、口あり、中眼、有識、華厳をやって、で、そこで分かれるわけ。それをずっと続けていく人が仏教学者になっていき、そこから新修学に移る人は新修学者になっていく。で、4年生の大学の3年、4年で仏教学と新修学に分かれるっていう、こういう教育の仕方をやってたから、まともな坊さんが生まれてたんです。今は、龍谷大学の教授が自分の、論文をテーマにして、それを学生に教えてるから、その先生の研究した分野しか、龍谷大学に入った学生は、学ばないわけ。だから学者を育ててるけど、坊さんが育たんわけ。だから妙なことが起きて、龍谷大学出た後に中央仏教学院に入り直さないと坊さんができないというね。なんでかだ、子供の着方がわかりません。お葬式の法要のやり方がわかりません。説教ができませんって、全然じゃ坊さんじゃない。いや、龍谷大学行って何になろうと思って。いや、私、新進学になりました。単なる学問じゃないですか。おかしいと思いません。
いつもお医者さんのいる中でお医者さんの例えばっかり言って悪いんだけど、お医者さんになるために医科歯科大学があるんでしょ。だったら浄土真宗の坊さんを作るために龍谷大学があったはずなんだよ。だけど今龍谷大学に行くと坊さんが誕生するんじゃなくて学者が生まれてくるんだ。ちょっと前まではそうだね。龍谷大学入ったら記者をやり、有意識をやり、中学をやり、経本をやり、で興味のある人は天台をやったり、そうやって仏教を広く学ぶからすごい実力のある坊さんが出てきて人を説得させるだけの話ができた。これちょっと変えなきゃいかんね、これ。だから龍谷大学を要するに取り戻すって言っちゃ変だけど、僧侶養成学校にしない限りまともな僧侶は生まれません。中央仏教学院だけで足りるって言ってないわけじゃないですよ。どんな分野でも大学があるじゃない、4年生の。一番わかりやすいのは、お医者さんになるためには大学入らないとならないし。だったら、浄土真宗の坊さんになるために、ある大学って何かって言ったら、まあ、大谷大学もあるけど、一番の中心が龍谷大学で。ね、で龍谷大学出た人が一人前の坊さんになってくるかって言ったら、餌の使い方がわからんと。これじゃ坊さんじゃない。そういう制度もちょっと変えなきゃいけない。そういう現実が今、もう時間がもうあと少し、私ばっかり話して、まだ質問を受ける時間が。ネットの方でどなたかおられますか？はい、はい。あ、ほとんど。他力の他とですね、自利利他の他って同じ漢字を使いますけど、意味は同じなんでしょうか？他力の他は如来ですね。如来ですか？はい。自利利他の他は、要するに自分と他人っていうんです。あ、自分と他人。はい。だから如来とは限定しないわけね。ああ。だから自分が自でしょ。で、自分以外のものは他でしょ。だからその自利利他円満とか、そういう場合に使うただから、必ずしも如来を指すわけじゃないけど、他力と言ったときには、宗祖がこれは如来の本願力と限定しているから、他力と言ったときの他は如来を指す。うん、他力。利他と言ったときの他はね、如来様から見たら修行が他です。修行が他。修行。あ、修行ですね。はい。だから自分が、仏様が悟りを開くっていうことが、仏様以外の、他が救われていくっていうことだから、これを自利利他円満の悟り。だから自利利他円満の場合の他はね、如来以外の修行を他という。だけど、他力って言った時の他は如来ですから。うん。同じ他でも時間使い方が違う、ね。はい。ありがとうございます。はい、どうぞ。三段千人門に、五徳尺の乱ということがあって。あ、五徳尺の。はい。で、五徳尺の乱というふうに、親鸞聖人がご自身の名前を出されたというのは、まあ、興味深書にも数箇所あると思うんですけど、これはやっぱり、他の誰でもない親鸞がいたことだというふうに強調されてるから、名前をそこに入れる、ご自身の名前を入れられてるというふうに、まあ、教えられておる。聞いたんですけど、先生の興味深書も全部読まれて、五徳尺の乱っていうふうに言われるところは、親鸞聖人に何のために名前を入れられたのかっていうと。私にとってって言うんです。ああ。ね、名前はね、自分からしか言わないんです。これ今日本人は、こういう習慣がなくなっちゃったんで、親鸞様、親鸞様って言うでしょ。これ本当はね、日本の習慣から言ったら、相手の名前を呼んじゃいけない。失礼な。だから、坊さんには何々坊、何々。坊号があるんだよ、坊号が。だから坊号で呼び合うわけ。だから、親鸞聖人をみんなどう呼んだかって、全身の御坊とか、全身様とか、全身聖人。だから、全身坊釈親鸞。そうやって坊号で呼び合う。これが、割合、今の、我々の群馬にも残っててね。住職の
名字で呼び合わないですよ。私のことをね、安倍さんとは言わない。他の住所は。住んでる場所の地名で呼ぶんです。私は大間って町に住んでるから、大間さんって呼ぶんです。これね、ついでに言っとくとね、ヤクザの世界もこれだね。ヤクザの世界は名前呼ばないんで、地名で呼ぶんですよ。大前田っていうのは、大前田っていうのはね、場所だから、大前田英五郎って言って、それヤクザの親分でしょ。大前田の親分とかって地名で呼ぶわけ。だ名前を呼ばない。清水の広島さんみたいな感じ。そうそうそう。だから、地名で、清水さんじゃないです。清水じゃないんですよ。だから、それに対して、親鸞に起きてよっていう言い方があるんで、親鸞上人自らが自分にとってっていう意味で名乗ってるんであって、だから親鸞に起きてはってことはもう神鸞上人の私にとりましてはって言ってることと同じ意味です。いえばそれだけのこと。それだけのこと。私にとりましてはって。はい。だから親鸞に起きてはってことか。だから歎異抄のところでもよく出てる、ね。親鸞に起きてはってね、はい。あれは私にとりましては、だから他に往生浄土をね、説く坊様はいっぱいいるけど、親鸞においては良き人がただ念仏して皆に助けられ、参らすべしとおっしゃってる。それ以外しか私のお料理はありませんということを言うときに、親鸞に起きてはという名前を出す。それ以上の意味ないと思うんです。乙部さん、何かありました？あ、はい。ですね、気泡一体の気泡とですね、気泡二種一具の人身の気泡の気泡は同じ意味なんでしょうか？気泡は気は私だし、方は阿弥陀ですから、はい、同じではないですね。同じでいいんですか？いや、だから、ではない。昨日からも言ってるし、さくらんぼうさんでも話をしたけど、はい、気泡一体ってことは一番わかりやすい例えば医者と患者です。はい。だから医者がいて患者がいるって言ったら気泡バラバラでしょ。患者を治す人を医者と呼び、医者によって治される人を患者と呼ぶって言ったらこれ一体じゃないですか。はい。だから医者がいなければ患者もいない。患者がいなければ医者もいないでしょ。これが一体なんです。はい。だから気泡一体というのは気というのは私の顔を指して、法というのは阿弥陀の顔を指して、だから阿弥陀と私が一体であるということが気泡一体と。はい。だから私がここにいて、阿弥陀がどっかにいるって話じゃない。私を離れた阿弥陀は存在しないというのを言ったり、うん、その二種人身の使うところの気と法はまた違うんですか？その二種人身で使う気法をするんですよ。あ、同じなんですね。気は私の信ずるってなってるんじゃない？私のこと。だから、二種人身よく読んでください。人身は現にこれ、罪悪、正義の国で、人身は現にこれっていうのは私の話でしょ。はい。だから、皇后より受験して、主人の面あることなしということは、はい、迷いから出られないもんだというのは私の話です。はい、迷いから出られないものを救う話が法の人心で、はい、他の阿弥陀仏の四十八願は、修行を生じして、疑いなく本ばかりなく、他の眼力に乗ずれば、要するに自力を離れれば、定んで往生をということが法の人心でしょ。だから、法の人心というのは阿弥陀のお医者さんの側の話をしてるんで、気の人心というのは患者の私の話をしてる。はい。だから、医者と患者は別じゃないじゃないですか。ああ、なるほど。じゃあ、同じですね。はい。だから、それを気泡一体の名を阿弥陀仏って。ああ、そう、つながってくるんですね。はい。つながってるというか、一体でしか語れないということです。一体でしか語れない。はい。わかりました。どうもありがとうございます。あ、後ほど順次になったから。まあ、一応会場もあるでしょうから。まだ会えてなければ。いいですか？じゃあ、今回はここまでということで、まあ、平行偈を唱えたら終わりみたい。何万ダブ何万ダブ。願わくはこの功徳をもって平等に一切に施し、同じく菩提心を欲して安楽国に往生せ。何万ダブ何万ダブ。どうもようこそのご参加でございました。失礼いたします。ありがとうございました。失礼いたします。